大島稲荷神社は、江東区大島五丁目に鎮座する神社である。旧社格は孫社。宇賀の御霊神と加具土の使命を祀る。慶安年間、小名木川近くの海辺がたびたび津波に見舞われて、高地が荒廃し住民が苦しんだことから、伏見稲荷大社の分霊は宝泉資産土人として、建て祀ったのに始まる。後に、近くにある、 あたご山活とも隠家大のあたご神社と、入谷の柳川藩主も屋敷の庭内社であった、太郎稲荷を合詞した。太郎稲荷は19世紀初頭に大人気となった、流行神で、落語、ゾロゾロの舞台にもなった八代だが、明治維新後、商業地への再開発のため土地を手に入れた、京橋の時計商人が、絵体の知れない神がいることを嫌って、当神社へ合詞することになった。 元禄5年9月29日、松尾芭蕉が深川から小薙川を下って、門弟の霧計画を訪ねる途中で当社に参拝し、秋に天て行わ安江は、小松川の句を読んだ。境内にはその句目木塚が建立されている。孔子前のあたこ神社には、今日は3年から1年間、小林一佐が居住していた。昭和二十年三月十日の東京大空襲で、社殿、 社務所を全焼した。出展、高等区文化財、史跡等、一覧2020年6月4日閲覧。ありがとうございます。